ということで、まあ寝る子はゆっくりお休みできるように願ってます。はい、ごめんなさい。ということで、ゆっくり休んでください。なんかくしゃみ出たわ。はい。じゃあ今、不意に出たんだよ。はい。いいから早く寝ろ。いい子は寝ろよ。ということで、今日もお疲れ様です。またねー。